ではテキストの続きをしてまいります。さっきはですね、32ページまで、してきました。ベース画面の2番、ごめんなさい、ベース画面の3番ですね。実習は2番ですけども、ベース画面は3番。ちょっとこれ数字ずれてるのでご注意ください。実習の2番、ベース画面の3番、アラーム履歴表示のコックピットパーツというのを今から作っていきます。で、今日は、お手元のパソコンにすでにダウンロードして保存してあるコックピットパーツがありますので、そのプロジェクトファイルの画面を今開いているこの実習画面にコピーしていくということをします。そうですね、これ実はやり方いろいろあります。これ後でお話しようかな。GPProX は実はパソコンの上に2つ起動できるんですね。二重起動できます。だから APRX っていうプロジェクトファイルと BPRX というプロジェクトファイル、2つ GPProX を起動して、こっちのある画面のデータをガサッとコピーして、こっちにペタッとドラッグで貼り付けるなんていうこともできるんですね。ただ、それもできるんですけど、今回ここではそれではなく、他プロジェクトからのコピーと別のやり方をしています。ちょっとこの辺も後で解説します。で、まずは、今この他プロジェクトからのコピー、これ、もう一回ここからいきましょう。メニューバーのプロジェクトのユーティリティの中に、メニューバーのプロジェクト、ユーティリティの下のこの他プロジェクトからのコピーを選ぶと、この窓が出てきて、で、プロジェクトを1つ選択する。今日はデスクトップのこのアラームヒストリーというフォルダに入っている、これがダウンロードしたプロジェクトファイル、アラーム履歴表示画面というやつなんですけども、この中の一部をコピーしていきます。なので、これを選んで開きます。そうすると、これが出てきたということなんですが、ここにそのコピー元の、フォルダが、このフォルダのここにありますよというのが表示されている。で、今回どんなふうに操作するかというと、テキストの33ページの通りやっていきます。33ページはもうやりましたね。ワンポイントのところに、ちょっと他プロジェクトからのコピーの説明も載ってたりしますが、次の34ページの通りにやっていきます。まずはこの他プロジェクトからのコピーで、項目欄での画面を選択。ここでベース画面のみをチェックシートありますけども、ここですね。この詳細設定項目ってありますけど、このベース画面だけチェックを入れて、他のチェックボックス全部取っちゃってください。もしくは他の項目も選択したい場合は入れるんですけど、今日はシンプルにベース画面1つの情報だけ入れるので、他全部取ってしまいます。で、あとはもう一つ、このベース画面はこれ、対象画面番号1番となってますけども、これは元のプロジェクトにあるベース画面1番をコピーしていきます。で、それをどこにコピーするかというと、コピー先プロジェクトの先頭画面番号というのはここになります。で、今回は、何も貼ってない画面、さっき開いた画面が3番だったので、これを3にしたいと思います。元プロジェクトの1番をコピー先プロジェクトの3番にコピーするというふうにします。今回これ1枚だけですけど、例えば連続で100枚コピーするなんていうこともここでできます。とりあえず今日は1枚だけ。あと、続いてですね、この共通設定という項目がこっち側にあります。今これ画面でしたけど、共通設定というところをクリックすると、今度また別の項目、共通設定の中の項目がありますが、ちょっと今日は詳細、細かい、ご説明はちょっと時間かかってしまうので、このアラーム設定だけを残して他外してしまってください。このアラーム設定というのは、そのアラームの履歴を表示するために必要な設定なんですけども、これも一緒に持ってくるということにします。設定の中身は、今日はちょっととりあえず置いといて、とりあえずコピーするということで、この状態で右下のこのコピーボタンですね、コピーをクリックしちゃってください。そうするとこんなふうになります。上書き確認と出てくるんですけども、これは、すでに存在している、コピー先に存在しているものが、画面とか設定があったらですね、ここに上書きしちゃっていいですかって聞いてくるんですけども、今回は全部チェックつけておいてもらっていいです。別のチェックつけておいてください。
コピー先の画面にも、これそれぞれのベース画面のサーバーあるし、ロジックでアラーム機能も、一応あるんですけど、これ全部上書きにしてしまいました。で、OK ボタンを押します。おそらく1秒ぐらいですぐに止まっちゃいますので、これで画面のコピー終了したことになりますので、これで OK ボタンを押していただいて、そうすると、戻ってくるんですけども、他プロジェクトからコピーをすると、今まで開いていた画面が消えちゃいます。落ちてしまうんですけど、ここで開き直してみようとすると、さっきのこの3番、真っ黒だったはずのところに何か貼られてますね。ちょっとこれダブルクリックで開いてみると、実はこんなふうに。この画面に貼られているこれらの、この文字とかボタンとか、このアラーム入れとか、このウィンドウとかですね、ウィンドウじゃない、この部品、アラームの部品が貼られてますけど、これらは全部コックピットパーツの中にあったものを引っ張ってきた、コピーしてきたということで、この中には結構難しいとか、複雑な設定がいろいろされてるんですけども、それをお客さんはする必要があるし、あらかじめ作ってあるものを使い回してもらえるというようなことです。実際に編集する場合はいろんな機能のことをその機能の中身のことをしてた方がいいんですけども、とりあえず今回はコックピットパーツの使い方ということで、こんな使い方ができますよというのをしていただければいいです。はい、テキストは35ページに進んでいきます。今度またフッターの設定となりますけれども、さっきやりました実習の1番でやったのと同じようにですね、この画面の下、このフッターにまた画面切り替え数値変えたいと思うので、さっきと同じようにやってみましょう。このスクロールバーやっぱりちょっと下に下げていただいて、このフッターの編集ボタンですね。右下でも左下でもどっちを押しても結構なので、このフッターの編集ボタンを押していただいて、さっきと同じように、このフォルダのフッター1を選んであげてください。フッター1を選んで OK をします。ここまでよろしければシミュレーションをかけています。さっきと同じように、このシミュレーション、こちらを押すか、もしくはファンクションの12番、パソコンの F の12を押すか、してもらうと、またシミュレーションがこの形になっていますが、今回この初期画面、またクリックをして、今度はこっちです。実習の2番。これを押すと、この貼り付けたアラームが出てくるんですけども、ここでの動作確認、どんなふうにするかというとですね、35ページの下のところにちょっとありますが、ここではですね、このビューの対象をアラーム設定にする。これちょっと見えづらいんですけども、この下にあるこのビューのやつですね、これちょっと引っ張り上げます。このビューのこの上の枠のところをちょっと上げると、この左側に対象ってですね、ここで、いろんな項目があるんですけども、この中のアラーム設定で、これはすでにコックピットパーツで設定されているアラームの、この監視ビットが、ビットアドレスがですね、M の、1000番とか、これ10の1番、10の0番、10の1番、10の2番なんですけど、PLC のこの M のビットアドレスが並んでいるので、この状態っていうこの四角いところをクリックしてオンにすると、こんなふうに登録されているメッセージがですね、表示されている。ちょっとこれ場所が狭いですけど、スクロールしていくつかチェックして、もう一回この四角のところをクリックすると、今度は復旧します。発泡しているところはピンク色で、復旧すると水色になったりすると思います。これが実際の現場で見えるアラーム履歴の様子ということになるんですが、こんなようなアラーム画面を簡単に使っています。他にもいろいろ下の方にスイッチがありまして、ここで例えば、ここで、開始ボタンというのを押すと、こんなふうにカーソルが出てきて、これを下移動とか上移動とかにこのカーソルを選べます。カーソルでメッセージするとですね、